ハロー YouTube ニーハオヨーコアンリンチです。今日もですね、日中を股にかけた、流れ物のバイリンガルの僕がですね、皆様に中華ニュースを届けしようと思います。はい、ですね、今日の中国語なんですけども、タユエチンということで、このですね、タユエチンっていうのはですね、まあ、かつて、中国国内で、行われていた、まあ、毛沢東が行った経済政策のことで、このね、経済政策のせいで、まあ、失敗のせいでね、大体ね、4000万人が、亡くなったということで、まあ、中国国内でもね、結構ね、やばい歴史として、語られています。はい、中国語で、ダユエチンって言うんですけども、今回ね、中華ニュースなんですけども、このね、ダユエチンっていう単語がね、思いっきり、中国国内の、ポータルサイトで、使用されているという話ですね。ですね、まあ、どういった内容かっていうと、100億、100億元ですね、100億、PCR 産業、大躍進、大躍進というね、そういった単語がね、使われているんですよね。それでね、この PCR 業者が儲けた後に未来がないと、そういったことがね、書かれているんですよね。まあ、記事の内容はというとですね、まあ、要はですね、なんていうのかな、このね、PCR 業者がね、大儲けしているよということですね。まあ、それでね、まあ、他の産業についてはですね、まあ、中国って加工貿易が、なんていうの、GDP の30% いっているということで、まあ、それで儲けてたわけなんですけども、その加工貿易がですね、この、PCR 産業のせいでね、衰退していると、いう話なんですよね。まあ、どういったことかっていうと、もう検査でね、すぐに工場がね、止められてしまって、まあ、検査するとね、1000人検査すると必ずどっかにね、陽性が出てしまって、まあ、それでね、工場の操業がね、止められてしまって生産できなくなる、生産できなくなったら、まあ、売れなくなる。で、そのうちね、例の病気収まりますよとか、そういうふうにはね、海外の企業はね、全く信じてくれないもんなので、どんどんね、注文がね、減っていくという、こういったね、悪循環がね、起こっているという話なんですよね。まあ、あとね、細かい数字とか、出ているんですけどもね、それでね、まあ、4月、16日の時点で、中国国内、だいたいね、115億回の、PCR 検査を行ったと。で、中国人平均として8.2 回 の, PCR 検査をね、行って、いるということで、でね、2020年の、3月の時点で、1日にね、126の126万缶の検査を、ね、1日に行うことができていたんですけども、今年の5月の時点で、1日に、ね、5700万缶の、規模 の, PCR を、ね、できるまでこの産業が育ったと、そういうふうに、ね、書いてあるんですよね。で、その企業のね、この2年間、この、関連の、ね、企業の利益っていうのは、10年とか20年とかね、でも出ないような、利益が、出たと、いう話でね。で、かつてはね、PCR 検査やろうと思ったら、1回ね、150元ぐらい、まあ、だから、3000円とか、かかっていたんですけども、しかもね、利益が出ないといった状況になっていたんですけども、
ここに来て、まあ、1回ね、何元かな、まあ、40元とか、まあ、お金払ってやったらね、30元とか40元でね、できるようになって、まあ、それでもね、薄利多売でね、非常に、儲けが出ると、そういった状況になってきたと。っていう記事なんですけども、問題はですね、この、タ・ユエチン、この大躍進っていうこの単語なんですよね。この単語相当、相当っていうかね、まあ、絶対に使っちゃいけない単語じゃないんですけども、その、まあ、国の、ね、この政策に対して、この、ね、大躍進と、そういった単語を、ね、使ってきたということで、もうこれが、ね、どういうことなんだと、しかも、ね、これメディア1個だけじゃないんです。これ今見てるのはテンセントニュースなんですけども、まあ、多くの、中国の、ね、ポータルサイトが、この件に関して、ね、本当に正面から、報道しているということで、これがすごいと。でそれで、ね、多分、ね、この記事、ね、昨日のまあ、午後ぐらいかな、1時ぐらいに出てたと思うんですけども、あ1時でもねえな、あそうでも違う、まあ、僕が見たのは昨日の1時なんだ、昨日の、午後1時だったんですけども、この記事よく見たらね 6日前になってます。ということは、この記事が、普通ねこういう記事が出たらね、中国国内の皆さんね、どういった状況を想像するかっていうと、じゃあこんな記事、すぐ消されるだろうと、思っちゃうわけなんですよね。それがね、でこれいつ消えるのかなと、そのインターネットのね、なんかその書き込みとかでね、見ていたら、いや消えないぞと、ずっと残ったままだよと、この大躍進というこの単語がですね、まあ、言いたいのはですね、このメディアの人がですね、もう我慢できなくなってきたと、それでね、わざとこういう表現をね、もう集団で使っても全員で使って、この状況をね、まあ、止めようとしているという、そこまでね、来てるんですよね。それで、なんていうのかなこれ審査機関の人はどう思ってるのか、これでね、多分全メディアを、止めてしまったらですね、まあ、メディアがなくなってしまうという、まあ、大手ポータルサイトが全部停止されてしまうということで、まあ、だから大手ポータルサイトがみんな同時にこの件について大躍進というね、そういう単語を使って表現したら、なんかもうね、なんつうのかな、まあ、まだか止められないという状況になっているのかなみたいなね、感じなんですよね。まあ、だからみんなね、最近は、まあ、例の病気のせいで、まずね、まあ、自分が収入なくなってきたと、それでかつ、なんていうの、国庫の、まあ、医療保険とかね、そういったお金もなくなってきたということで、さすがにね、メディアの人もこれはやばいということで、このいうふうにね、大躍進という、表現を使ってね、出しているんだと思います。はい、今日のね、この動画がね、いいなと思っていただけた方は、グッドボタンとチャンネル登録、ツイッターのフォローなど、よろしくお願いします。それでは皆さん、リンチーでした。再见。